こんにちは、ナッピーです。今日もディズニーミニチュアフードプーさんのハンバーガーデイ3です。まずは前回作ったこのレタス、ここに色を塗っていきます。緑と黄土色って書いてあるんですけども、ちょっと黄土色ないんで黄色で代用。ちょっと葉っぱの外側が濃くなればいいみたいなので、ちょこっと塗ればいいんだと思うんですよね。すごい。ちょっと絵の具で鮮やかさを足しただけで本当のレタスっぽい色になってきた。わかるかな。塗らないと粘土って感じなんですけど、ちょっと鮮やかになるとレタスっぽい。これ手で持ってるんで、この親指についたのがこのバンズにつくのが嫌だな。あとは仕上げですね。プーさんの耳をつけるのにちょっと接着部分を多くするために、私は根元の部分切り落としてつけます。真ん中よりちょっと後ろめなとこにボンドつけて貼ります。耳がつきました。なんかかわいい。次はプーさんの顔を描きます。付属の筆じゃなくて、私はこのダイソーのネイル用の筆を使ってみたいと思います。焦げ茶の絵の具で描きます。すっごい細い線が描ける。目は難しいか。これ線を引くのはこれすっごい細いの引ける。こっちは太めが描けますね。いける。これいいかもな。なんとかこんな感じに描きました。使ったのはこっちの黒いネイルアート用の筆を使いました。気になる方はお試しください。次はこれを貼り付けていきます。かわいい。すっごいボリューミーなハンバーガーなんだけど、かわいい。なんだこれ。
ボンドが乾かないと崩れちゃいそうでもかわいい、すごいすごい。こんな感じに可愛くなりました。このボンドが乾いたら最後ニスを塗ります。もう軽くなら触っても大丈夫ぐらいに乾いてきたので、このニスをトマト、パティ、レタスに塗ります。やっぱりニスを塗ると結構リアルさが増す気がする。可愛くなる。ハンバーガーなんて私これ工程が多そうだと思ってたんで、わざわざハンバーガーのミニチュア作ろうって思ったことがなくて、今回これ挑戦できてすごい楽しかった個人的な感想であれですけど、これは面白かったな。あとちっちゃいのも塗っとこうか。2日で終わると思ったのが3日かかったのはちょっととか思ったんですけど、でもその分さやっぱり可愛いねこれ。これでレタスの作り方はマスターできましたね。あとこのハンバーグの作り方とかも結構ゴツゴツさせた方が自然に見えるんだって。でもこれ明らかにニスなくなるねこれニスがなくなってしまいまして、まだ塗り終わってないんですけど、私はこのパジコのウルトラバーニッシュスーパーグロス、これ持ってるんでこれで塗ります。もし足りないってなっちゃった人はこれ問い合わせに電話した方がいいかもしれないですね。これも同じようなアクリルのニスです。水性です。今回はこんな感じに仕上がりました。ニスを塗ったのでツヤツヤでリアルな感じに仕上がりました。次号の予告26号デイジーのドーナツ、またペーパートレイ作れるみたいですね。22号のドナルドのドーナツも一緒に作ろうと思ってます。ではでは今回もご視聴ありがとうございました。